音素とその異音について簡単に説明したいと思います。音素っていうのは母音や子音などを総称したものなんですけど、例えば日本語にも英語にも登場する P というのを一つ例にとって説明しますけど、P って一つじゃないんですよね。辞書に書いてあるのは P って一つしか書いてないんですけど、例えばですけど、末尾に来る P と先頭に来る P、そして、例えば S とかそういう別の子音の直後に来る P ってこれ全然違うんですよね。例えば、基本の P がまずありまして、で、末尾に来る P っていうのは、閉鎖音化って言って、音を鳴らさない P になります。で、対して、スプレーの P とプラの P ってこれ違うんですよね。スプレーの P っていうのは、プレスを露骨に出さない無気音で、プラの P は息をかなり露骨に吐き出す有機音と言います。これらのバリエーションのことを総称して P と言います。